皆さんこんにちは。松平健のヒット曲松健サンバ2などで知られる振付師の真島茂樹さんが22日午後10時38分に虚血性心不全のために死去していたことが23日分かりました。77歳でした。その後公式サイトに真島茂樹に関するご報告と題した文章をアップ。平素より温かいご支援ご厚情を賜りまして誠にありがとうございます。突然ではございますが、弊社所属の真島茂樹が5月22日午後10時38分に虚血性心不全のため77歳にて永眠いたしましたことをご報告申し上げます。ここに生前に賜りましたご厚義に深謝いたしますと報告しました。真島さんは亡くなる前日まで元気に仕事をしていたといいます。所属事務所によると、近所に住んでいる友人が22日に真島さんの自宅を訪ねたところ、真島さんが倒れているところを発見、救急搬送されましたが搬送先の病院で死亡が確認されました。松平健さんは真島さんが倒れたという連絡を受け驚き、22日に病院に駆けつけていたといいます。真島さんはこれまで不整脈で定期的な通院はしていましたが、亡くなる前日の21日は栃木県内で講演の仕事をしていて、いつも通り元気だったそうです。講演の途中で振り付けを披露する場面もありました。真島さんは25日に京都文化パルク常陽で行われる松健サンバコンサート2024にゲスト出演を予定していました。公演は予定通り行われますが、真島さんが出演予定だった部分については未定となっています。松健サンバでおなじみの松平健さんと真島さんのご両人ですが、お二人には交際していた時期がありました。初めて公式に交際の過去を認められたのは2017年8月17日放送のじっくり聞いたろうスター近況非報告テレビ東京系に真島さんが出演し、松平さんとの関係について言及された時でした。番組 MC で次長課長の河本純一さんが同棲していたことはあるんですかと真島さんの恋愛遍歴について尋ねると、ちょっと寂しくなってきたからパートナーが欲しいなと思う、今までの人生で同棲していたのは4年ほどと回答。そもそも男性も女性もどっちもお好きなんですかという質問には、そうだよときっぱり答えていました。同じく MC でネプチューンの名倉潤さんが同棲していたのは女性と聞くと、男性、一番最初は女性とバイセクシャルであることを明かしました。さらに続けて名倉さんが、未だに女性も好きになれるし男性も好きになれるんですかと聞くと、即なれるんですと言って出演者を驚かせていました。また真島さんは出会った瞬間にソフトキスをすることで男性に興味のない相手男性をすぐに落とせると言い出し、河本さんとゲスト出演したスピードワゴンの小沢和弘さんにキスをしてスタジオを沸かせました。真島さんは過去にもダンサーとして活躍していた時に男性芸能人女性芸能人の両方から口説かれたことを暴露し、名前は明かさなかったが二人とも歌手だったと話しており、バイセクシャルなお姉キャラとしてお茶の間で親しまれていました。松平さんとの出会いについては、松平さんはもともとレビューが好きなんですね、日劇に見に来ることが多かったです、それでなんだかんだで交際が始まるのはプロデューサーの紹介なんですと衝撃発言。同じく MC の香原智美さんが、え、松健サンバ松平健と付き合ってたんですかと聞くと、真島さんがそうなんですと大きくうなずいていました。この発言にネットは大荒れとなりました。というのも松平健さんは元嫁である松本ゆりさんを自殺により亡くしていますが、その理由として松平健さんの芸があったのではとの噂もあったからです。松平健さんの性癖と交際の過去を明かすのは
あまりにも配慮に欠けた発言なのではという意見が飛び交うこととなりました。松平健さんは長年の間芸説が噂されており、大地真央さんとの結婚も偽装結婚だと揶揄され、松本ゆりさんとの結婚生活中にも不倫相手の男性がいると言われていましたが、ご本人から何か説明がされることはありませんでした。そんな中、真島さんが松平健さんの芸説に反抗を押す形になってしまったわけです。真島さんは松平さんに訴えられてもおかしくないのではと沸き立ったネットでしたが、お二人は最後まで良好な関係を築いていたようです。真島さんの訃報を受けて、松平健さんはこのようにコメントをしていました。あまりに突然のことで未だ信じがたい思いです。踊りを愛し生涯ダンサーを貫き通したマジを尊敬し称賛します。一緒に仕事をすれば周りに気を配り、一旦振り付けとなるとプロフェッショナルな厳しい指導、終われば明るく元気な優しい人柄でしたとしみじみ語り、最後にそんなマジと長年苦楽を共にして作った作品をこれからも皆さんに楽しんでいただけるよう、私も歌って踊り続けたいと思いますと誓っていました。松平健さんにとって真島さんはいわば元彼だったわけですが、驚くべきことに真島さんが心不全を起こした際、松平健さんが側にいたと言われています。つまり副上司の可能性があると言われているということです。一体なぜなのでしょうか。週刊誌記者はこう語ります。所属事務所の発表した文書では、真島さんは近所に住んでいた友人に倒れているところを発見され、病院に搬送、間もなく松平健さんが駆けつけたとありました。しかし週刊誌に最初に入ってきた話では、松平健さんと真島さんが一緒にいる際に偶然真島さんが倒れ、松平さんが119番通報したというものでした。この微妙な情報の齟齬が、なんか後ろめたい事情があったのではと勘ぐられてしまうのにつながってしまったわけです。お二人が恋人関係だったことは真島さんの口から明かされたことではありますが、松平健さんには15年に再婚した妻も、高校3年生になる息子さんもいらっしゃいます。息子のためにも事情を伏せさせたのではないかというのが芸能デスクの見解です。シングルファーザーとなった松平さんは妻の亡き後、息子中心に生活をガラリと変えたことで知られています。以前は多かったという飲み会にはほとんど行かなくなり、息子が寝る前に必ず帰るようになりました。松平さんの知人はそのイクメンぶりについてこう語っていました。学校の中でも一二を争うほど仲の良い親子なのです。松平さんは PTA にも熱心で役員に名乗り出ていましたし、学校行事はほぼ解禁で頑張っています。パパ友達とも食事に行くほど仲良くされていて、運動会では保護者の綱引きにも参加されていましたよ。そんな松平さんがこだわっていたのが息子への手作り弁当でした。仕事で東京を離れている時以外は朝6時には起きてお弁当を作っていたそうです。子供が幼稚園児の頃、キャラ弁にもチャレンジしたものの、反応が今一つだったため普通の弁当ばかりなのだとか、今ならマツケンサンバのキャラ弁を作れば学校中の話題になるでしょうね。前室、知人、息子がまだ小さい頃にはお孫さんですかと聞かれてショックだったと冗談交じりに語っていた松平さんも、父親歴は今年で17年、以前成人式が一つの区切りになるとも語っていたこともあるので、あと3年間は波風を立てたくないのでしょう。真相のほどは分かりかねますが、最愛のパートナーの死を再び目の当たりにすることになったのは心中察するにあまりあることです。真島さんに心よりご冥福を申し上げます。最後までご視聴いただきありがとうございました。コメントを残してくれると嬉しいです。チャンネル登録、高評価もぜひお願いします。それではまた。